来ちゃったね。思ったより難しいな、バンド名って。いろいろアイデアは出たんすけどね、どれもいいような気もするし、どれもいまいちのような気もするし、ひねりすぎるのも良くないのかな。かといってやっぱ4人でやるバンドだもん、名前もこだわりたいっす。まあ分かってる分かってる、そのセリフ5回くらい聞いたわよ。そうだっけ。もう案が出すぎてホワイトボードに書く場所なくなっちゃったもんね。はあ、まあライブにエントリーするための書類に書くバンド名だから、今すぐ決めなきゃってわけでもないし、別に今日はお開きにしても。なんかもうちょっと、もうちょっとしたらいい案が出そうな気がするんすよ。なでちゃん、さっきもそれ言ってたような。はあ、もうちょっとなんだけどな。ちょっと真似しないでよ。え、何がすか。彩り緑セカンドシーズン第 10.4 話。 What's your name? バンド名？ああ、書類に書かないといけないのか。はいっす。これから考えるんで、先輩も手伝ってほしいっす。先輩ならいい名前思いつきそうですし。私はその、可愛い名前の方がいいと思うんですけど、五十嵐なでしこが決定に絡んだら、なんか変な名前になりそうだし。僕が決めても可愛くはなんないと思うけど。先輩が手綱を握ってくれればいいんです。飼い犬みたいだよ。手綱は馬よ、馬につけるやつ。もう調子狂うんだから。バンドの名前は君たち3人で決めて、僕はそれには関わらないよ。え、そんな。先輩なんですか。そうですよ、4人で考えた方がきっと。気持ちはわかるけど今日は用事があるし。それに。それに僕のというより君たちのバンドの名前だからね。君たちが決める方がいい。まさかこうなることを予期して。先に逃げたってこと。七瀬先輩、そんなせこいことする。そうっすよ、先輩はきっと何か考えがあるんす。よし、ホワイトボードを見ながらおさらいっす。この辺が好きな単語を3つ並べてバンド名にするやつ。好きな単語ったって全然バラッバラすぎてわけわかんなくなっちゃったじゃない。見てよこれ、柴犬、ペンギン、粗挽きソーセージでどうやってバンド名作んのよ。代々木フラワーガーデン、これなんか結構良くない。お花屋さんじゃない、店舗名と区別つかないわよ。代々木アンペンギンズ、バンド名っぽくはあるっすね。これなんでダメだったんだっけ。七瀬先輩とペンギンがなんかミスマッチ。七瀬先輩といえば、先輩のバンド名が確か好きな武将の名前とかかな。僕の前のバンドは両方線って言ったよ。有名なお線香かなんかっすか。私知ってます、ゲームのキャラですよね。歴史者の。歴史上の人物だよ、三国時代の武将だ。あ、歴史上の人物なら一押しが一人います。五十嵐武信。誰。うちのお父さんっす。私をここまで育ててくれた偉大な人物っすよ。何が悲しくて、あんたんちのパパの名前背負ってバンドやんなきゃいけないのよ。大却下。どこまで言わなくても。好きなものはやめて、なんかもっと違う。そうだ、好きな文字とか。文字。みーにゃん、好きな文字ってある。私ね、ぬって文字が好きなんだ。なんかね、犬が横に寝てるみたいな形してない。犬が寝てるような。え、これも。まあ、わかったわ。細かいことは置いといて、私、なでしこのなでって字大好きっす。なでなでのなでっすからね。手辺に、手にむを掴んでるのかな。ちょっとかっこいいね。むを掴むってどういう状況なわ
それかっこいいの？かなちゃんは？好きな文字決まってるじゃない。花。美しい字だと思わない？並べるとなでぬ花、花なでぬ。え、音読みも訓読みもダメ。破綻してる。ダメか。ちゃんもなでちゃんも二人とも名前の漢字なんだよね。漢字じゃなくて読みの方を取ればいいんじゃない？ということは、は、の、ぬ。ミーネには悪いけど、ぬがなんかおかしい気がする。なんかないの？他に。み、み。ああ、そういうこと。ミーネのみ。なるほど。それじゃあ花見。なんだかお花見みたいで楽しそう。いや、花見なっす。七瀬先輩もいないと。七瀬先輩のなか、花見な、花見な。まあ悪くないんじゃない？おお、これはやったね。ついに。君たち、もしかしてまだやってたの？あれ？先輩、用事って言うから帰っちゃったのかと思ってました。戻ってきてくれたんすか？ちょっと忘れ物しただけだよ。戻ってきてあげたわけじゃない。それより先輩、バンド名決まりそうなんす。花見なってどうすか？メンバー4人の名前、一文字ずつ取って花見なです。まあ可愛いし、ちゃんと意味もしっかりしてるから、私もこれならいいかなって思います。先輩はどうですか？メンバー4人、名前から。そうきたか。先輩が良ければ私はこの名前がいいかなって思うんす。どうすかね。と言っても他に変わりもないし。バンド名には僕の名前は必要ないよ。花見でいいんじゃないかと思う。え？そんな先輩、遠慮しなくても。語呂が悪いとかそういうことですか？いや、そういうことじゃないんだ。そのポリシーの問題。ポリシーも何も、七瀬先輩は花見なでベースを弾いてくれてるっす。私に軽音のトレーニングを、軽音の曲を、あと軽音のボスっていう挨拶を。そんなに大声出さないでよ。教えてくれたっす。これは僕が決めてたことだし。僕はなでのバンドには正式なメンバーって迎えてもらってるけどさ、この軽音の君たち3人のバンドはあくまで君たちのバンドであるべきだと思ってる。ここは新しい軽音だから、君たちのね。そんなこと言われても、絶対花見なは花見ながいいっす。僕はこの部活には入れないから。はい。休学の関係で僕は在籍が4年目でしょ。校則でさ、部活には入れないんだよ。知ってるでしょ？知ってます。私も部活に絡む校則ちゃんと勉強して覚えたっす。七瀬先輩が部活に入れないのももちろん知ってるっす。そう、だから僕、そもそもこの部活の部員でも知ってるっす。先輩がここの部員じゃないのも、先輩が3年生だから来年はいなくなっちゃうことも分かってるっす。本当に分かってるっす。だからほんのちょっと、指一本、たった一文字でいいんす。だから花見なで、花見なっていう名前で、私たちの新しい軽音と先輩の軽音、私が憧れた先輩の軽音をつないでほしいっす。お願いします。
はそんな奴はいなかったよ。みんな頭まで筋肉質だったし。私は先輩の軽音部じゃないっすから。わかったよ、もうわかった。ここにいるうちだけ、それでいい？はいっす！よろしくお願いします！よろしくお願いします！よろしくお願いします！なでしこの知っている軽音は私が知っている軽音ではないし、なでしこの知ってる軽音を私が知ることも多分ないって思う。その代わり、その軽音に揺さぶられたなでしこの心にあのギターと歌が生まれたんだなってことを、私はその時初めて知った。こうして私たちのバンドはメンバー4人の名前を取って花見なっていう名前になりました。3人の1年生と1人の先輩でできたバンド。今やっとそのお話が始まったのかなって思います。